はい、どうも皆さんこんにちは。三賢者の新平です。今日も言霊やっていきましょうということで、今回はですね、来ましたね、鬼滅の刃コラボでございます。早速ガチャから参りましょう。ですね、もう今日の5時の時点の生放送でですね、ある程度ガチャを引いております。200連ぐらいしたのかな、210連ぐらいしたんですね。210連して、召喚1の方と2の方をちょっとって感じですね。現時点で持っているキャラクターに関しては、炭治郎出てます、禰豆子出てます、京次郎出てます、忍さん交換で、ゲットしました、伊之助出てます、姫島さん出てます、で品塚さん出てません、で義勇さん出てます、天元さん出てます、はい、で、それ以外は出てないので、まあ、今回ねこの動画で、善逸、甘露寺、イグロさん、時藤さん、この辺りを狙って交換で品津川さんって形で終わりたい。それがマジでベストでございます。実際ねもう210連引いているので、これを全部引き切ると330連って形になります。今回ね天井のマックス、炭治郎の天井マックスが300連なので、それまでにはなんとか引き切りたいんですが、コンプするにはそれ以上引く必要がありそうな感じがします。本来であればこれねピックアップを狙って引くのが一番いいのかもしれないんですけども、僕は次男だから我慢ができません。引きます、はい、いくぜ。いやー頼むぞ、よしいいよ、幸先いいよ。でですね、今回、炭治郎モードシフトを持っている炭治郎に関しては他のキャラクターよりも確率が低いです。ただし、まあ、レジェンド並みのキャラ、レア度というわけでもないので、まあ出るには出るとは思いますね。おお、いいよ、せよしよし、幸先いいよ、ありがとう。あざます。いやこれマジラッキー。はい、で炭治郎が出るときはね、ゴッドフラッシュが出ますね。ニューワードというね、この言霊マンのまあアイコンキャラクターというかね、じいちゃんがドーンとフラッシュで出てくるので、まあそれが出ると、炭治郎確定という形になりますので、ぜひねそれが出た方はもうよっしゃとガッツポーズしてみてください。いや本当はね生放送で弾こうと思ったんですけどね、我慢ができずに、動画で弾くことになりました。いやーでも生放送で弾くのと違って動画で弾くのは寂しい。あのね見てくださってるみんなのね反応がないからね寂しいですね。とても弾いてて、いや本当にね久々の動画でガチャをする形なんですね。今まではずっと生放送でガチャして、それを切り抜きでとか、で、まあ、動画にしたりとか、で最近はねもう切り抜きもやめて生放送だけにしてたんですけど、いやーはい、これでもうこの動画で30連目ですね。もうあっという間、あっという間だよ。よしいいよ、お花開いてるよ、かぶるなよ。今んところ、僕ねかぶってるのがなんと、モードシフト持ちの炭治郎のみなんですよ。一番確率低いやつがかぶってる。でそれ以外はかぶりなしなんです。来い、もは違う、黙殺か物干しか、剣士だな。なんか剣士確率上がってんのかな、ちょっと見てみよう。妄想軍すこ、いやそうでもないな。よし40連目だ、頼む、月流れ星。まあ20連に1体っていう感覚なのかな。ちなみにですね炭治郎を2枚引いた時は140連して、2枚引いてるので、まあ、大体70連に1体ぐらいのペースでは出てましたね。はい、出た時はの話ですけども、いやー今回ね、ほんとキャラ数が多いので、コンプは並大抵のものじゃコンプできなさそうな気がしますね。300連でコンプできないってなかなかですからね。いや、マジ？いやー、虹に変わって。虹に変わって。頼むよ。あー、マジか。厳しいぞー。善逸は出た、あとはあとでも2の方は3体なので、
あと70連で3枚抜きたい。70連で3枚抜きたい。最悪なのがこっちも残り1体とかになるってことですね。それ一番うわスキップ、それが一番最悪。やばいやばいやばい、沼ってるよ。60連であと3体、頼む頼む、マジで。よしいいよ、これで2枚抜こう2枚抜こう2枚抜こう。流星群は複数確定、これで2枚抜きたい。いやーマジでマジで頼む、出てくれか。いいよかせ、いやーなんかいい、おいいんじゃない。よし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 。コは違う、コは鬼殺隊にはいない。で、背が出てたから多分これ全員一だよな。で、伊賀イグロさんだったらマジで熱いよ。よしよしよし、いいよ、ありがとう、助かる。イグロさんよーし、散らす、信用できない、俺は信用しない。キョキョキョ、あとはもう時藤さんを引くだけ。時藤さんを引いて品津川さんを交換する、これでおしまい。さっと引こう、さっ、うわい、次やっぱためが必要だね。ある程度のある程度のためは必要。いやマジここまで被らずに偏らずに引けてんのはマジででかい。いや本来であればあの善逸が時藤さんだったらマジで手放しでもうガッツポーズしてた。いやーくそー、そうだよな。いや頼む、あと30連、あと30連、ここで決めたい。そろそろ花開け、花咲け、いや流れ星、いやマジか。いやそら確率は収束するような、あんだけ抜いたんだもんな。でいけ、時と、とだ、とが出ればおしまい、とが出ればおしまい。よしいいよいいよ、いやー違う、そうじゃない、そうじゃないんだ。皆さん、これが炭治郎確定演出です。いやーそうじゃないんだよ、塔出て、塔も混じってて、塔も混じってて、カーが2枚、どういうことなのそれ。甘露寺、せめて甘露寺であれ。せめて甘露寺であれ。ああよかったよかった、俺もう外歩けなかった今の。炭治郎が2枚出てたら。さあラスト10連、これで時藤引きたい、マジでマジで時藤引きたい。よしいいよいいよいいよ、ある、これマジであるよ、これマジであるよ、結果的に大勝利あるよ、マジであるよ。いや本当に寂しい、この一人での撮影、本当に、とせいじゃないよ。まあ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 善逸くん強いからね。いやーマジかー、ということで、今回はコンプならずでしたね。はい、180個あるこの日輪刀を、いやこの確定召喚のみを2個交換するか否かもちょっと迷うんですけど、僕は確実性を取りたいので、
キャラを交換します。そしてピックアップで狙いたいと思います。ちょっとピックアップを見ましょう。いや、いいんだ、どっちにしろ、どっちにしろ1体ずつなので、ピックアップを狙っていきたいと思います。はい、でピックアップをねもうダメだ。じゃあ品津川さんを交換します。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、どうせならダブったら嬉しいやつがピックアップされてる方がいいから、時藤さんと甘露寺義勇ね、時藤さんと甘露寺義勇、品津川さんは、品津川さんは、品津川伊之助根津子、うわー微妙だな、煉獄さんとかと被ってれば服重ねられたんだよな。いや、これは姫島さんじゃなくて品津川さんを交換しよう。甘露寺に関してはね、とか義勇に関してはまあ服伸びてもまあまあって感じなので、品津川さんを交換して、ピックアップで時藤を狙いたいと思います。そいつかい、よーし、これで残り30とねなりましたね、はい、いやー残念ながらコンプはできませんでした。330連でコンプがねできなかったんで、いやまあこれはね多分ね運が悪い方だと思います。おそらく300連ぐらいでコンプができるんじゃないのかなと思うんですけども、難しいのがねこれガチャが2つに分かれてるのが結構厄介なんですよね。これが1個に揃ってたら300連でフルコンプとかできたと思うんですけども、まあ330連でこれだけのキャラクターが、手元に集まるっていうのは、結構いい方なのではないかなと、個人的には思っています。はい、こんな感じでね、一応ね僕ことだまんの動画の方で、キャラの解説とかを動画でねよく出しているので、ぜひぜひそちらの方もね、見ていただけると助かります。これからね、全キャラ解説動画出していきたいと思いますので、評価解説とかね、あとは今回の場合は、使い方とかのね動画に関してもね、合わせて説明していこうかなと思いますので、ぜひともチャンネル登録高評価よろしくお願いします。またね、降臨とかが来た際には生放送でみんなで遊ぼうっていうこともねしていますので、ぜひ遊びに来てください。その際はねベルマークポチッと押しといていただけると、動画が出たりとか生放送開始されたら皆さんの元へ通知行くと思いますので、どうぞよろしくお願いします。ではでは、また次の動画でお会いしましょう。皆さんのねガチャ結果とかもねぜひコメント欄にじゃんじゃん書き込んでください。バイバイ。